ちは、フレスコの西島です。はい。今日はうちのカメラマンとして、協力していただいてます N さんのコペン、こちらの、オイル交換をやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。はい、今日はちょっとリフトが開いてないんで、ポンプを使って吸い上げて、オイル交換やっていきたいと思いますけど、はい、結構皆さんこれをやってるとお客様からこれでオイル完全に抜けるのって言われるんですけど、はい、抜けます。僕を一回抜いた後ドレンコックを外して確認したら、ポタンとちょっと落ちてくるぐらいまでは抜けるんで、ほぼ下から抜くのと変わらないぐらいは抜けますので大丈夫です。これはバキュームでこうずっと吸い上げていくんですけど、はい、オイル交換してオイルを入れるときに、オイルのレベルでこれでオイルがちゃんとどのぐらい入ってるかっていうのを確認するときの、ゲージがついてるところから、ホースを突っ込んで、抜いていきます。でこれもやっぱ真冬でエンジンかけてないようなオイルを吸い上げるとなかなか上がらなくて、エンジンかけて暖気してると大丈夫なんですけど、暖気してないとなかなかオイルが抜けないです。エンジンが温まってないんでオイルがちょっと硬いと思うんですけど、今日は気温が今でも20度ぐらいだと思うんで、意外と抜けてきてますね。この利点は国産車ではほとんどオイルのレベルゲージがついてるんでいいんですけど、ヨーロッパの車なんかはオイルのレベルゲージがついてなかったりとかっていう車が結構あるんで、そういう車を、オイル交換するときにはこれは便利ですよね。抜いていったらばどのぐらい抜いたっていうのが分かるんで、とりあえずそれを目安に入れて、国内のメーカーパネルのところで、確認したりとかっていうのがヨーロッパの車多いんで、とりあえずはある程度の目安っていうのが分かるんで、そういうところでは便利ですね。今何リッターぐらい？赤いメモリですか？今2を少し超えたぐらいです。そんなもんですね。どうしても走行9回とか、10万キロとか15万キロとか、走ってくるとオイル吸いっていう言い方を僕らはするんですけど、ある程度もう摩耗して、燃焼室の中にオイルがこう出て入ったとか、いろいろして規定の2リッターっていうところよりも、若干ちょっとリッター減ってたりとかするんで、それはもうやっぱり足だと仕方がないっていうのは仕方がないんで、これがもう極端に1000キロとか2000キロぐらいしか走ってないんだけど、オイルランプの油圧の計測ランプがついたりとか、そういうことになったりするお客様も中にはいらっしゃるので、今の車はオイル交換をきちんと、やってもらえれば相当壊れないんで、逆にオイル交換をやった極端な人だと車検ごとしかオイル交換しないとか中にはいらっしゃるんで、そういう方はやっぱ気をつけていただきたいですね。車検ごとはやばいです。中にいらっしゃるんですよ。怖い人がもうそれでオイルがダメになって、車はまだ6年とか7年ぐらいしか乗ってないんだけどっていう方ももうエンジンがダメになったりとか
っていう車がたまにあるんで、まあ2リッター 200cc ぐらいですね。だからまあ2リッターから新しいまあオイルは OW30 のオイルを入れてます。まあ、メーカー指定オイルは取扱説明書を見ないと、まあ、本来であればいけないんでしょうけど、はい、一般的な車はうちでは OW30、あとハイブリッドとか、軽自動車の今の新しい形の車というのは020って言うんですけど、はい、0W20の柔らかいオイルを入れます。だけどやっぱりハイブリッドなんかでももう10万キロ15万キロぐらい走ってくるとちょっとまあ固めのオイルを入れたりとかっていうことも皆さんやってるみたいですけどね。ちょうどアッパーのマックスのところに来てます。はい、はい。こうやってオイル交換した後にエンジンルームを見ながら水とか他のところなんか悪いことないかなとは思いながら見て、チェックはある程度はしてますけど、これでオイル交換は終了です。はい、ありがとうございます。ここの隣に今スレナを、はい、ベルト交換をしないといけないんですけど、はい、まあ、ベルト交換をしないといけないんですが、お客様から連絡があって、はい、エンジンルームからものすごい音がするとか言われて、はい、とりあえずもうエンジンをかけないでくださいっていうので、レッカー車であったりで、はい、で、まあ、想像通りベルトが切れてて、はい、ベルト交換すれば良さそうですねっていうので預かってきて、はい、交換しようと思って、はい、こうだんだんやっていくうちに、これバンパーまで外さないとダメじゃんって、今の車は本当面倒で、はい、いろんな周りのものを外さないとできないようなやつもあって、このセナはベルトも今でもまああるんですけど、はい、こう変えて、でベルトの張りの調整をするのにオルタネーターとか、はい、そのアイドルプーリー、アジャストプーリーって言ってベルトの張りを調整する滑車があるんですけど、それをネジを回しながら調整したりとか、するんですけど、今の車はそれがオートテンショナーって言って、はい、ベルトって新品から少し走ると緩むんですけど、はい、だから新品に変えて僕らはある程度今までの経験でその針をこのぐらいかなっていうのでこう貼ってでお客様にお渡しするんですけど、はい、その時にどうしてもそのベルトが馴染んでこうちょっと緩むんで、はい、エンジンかけた時とかにキュッっていうような音がしたりとかするとちょっとベルトが緩んでるのでまた再度調整し直した方がいいからそういう時にはまた時間がある時にちょっと寄ってくださいっていうふうに言うんですけど、はい、そのオートテンショナーっていうのはもう自動でその針を調整してくれるやつなんですけど、それがついてるやつは余計やりづらいというか簡単にできるやつもあるんですけど、はい、やりづらいものがあってでそのテンショナーを道具を使って、緩めてこう変えるんですけど、その緩めるのがこの車はボルトが出てたりとかし
して航空が入らない。あ特にもうベルトが切れてると、はい、そのテンショナーがガッと動いてしまってるんで、それをこう規定の位置まで持っていくのにできなかったんで、もうこれバンバン外しましたけど、だからそれでもちょっと規定の位置まで持っていけずに、はい、そのロックをかける位置まで持っていけばいいんですけど、そのロックの位置まで持っていけなかったんで、そのオートテンショナーをこうベルトがつけられるぐらいの位置までこうグッと持っていってこうはめて、もうあとちょっとなんだけれども、はい、昔からよくやるようなやり方で滑車に半分かかった状態でその滑車を回しながらこう入れていくっていう、昔はそういう入れ方をやったりとかしてたんですけど、もうそれしかないなってことでこう半分ぐらいかかったものを、はい、こうその滑車を回しながらベルトをその滑車に入れていこうと思ってグーッとしたらビキビキビキブチッ新品のベルトが切れちゃったんで、それでまたちょっと今日はお休みなんで月曜日にベルトをまた新品を取って変えようと思いますけど、切れるとは思わなかったんで大変なことをしながら、なおかつ安いベルトじゃないんで、何やってんだろうっていうような、ちょっと反省をさせられましたけど、明日はちゃんとできると思いますので今日はコペンの方のオイル交換をさせていただきましたけれども、次はエレメントも変えないといけないんですけど、またこれがエレメントもなんでこんなところでつけるのっていうぐらい、とんでもないところに、オイルエレメントがついてて、で普通汎用の、大体の、エンジンが一緒のものはどれでも車種は変わってもエレメントはもうある程度共通で使えるんですけど、コペンだけはもう本当にちっちゃいエレメントを使わないと変えることができないので、次エレメントを変えるあれがあったらまた動画で皆様に見ていただこうかなと思いますけれども、今日はもう簡単にオイル交換だけでしたけれども、オイル交換もまめにやっていただいて、今の車はもう本当に精密にできているので、オイル交換だけはやっぱりこうきちっとやっていただいて、本当昔はガソリンスタンドなんかでも、結構オイル交換しませんかってなんだかんだって PR してくれてたんですけど、今はもうだいぶやっぱりセールスのスタンドなんかが増えてきて、そういうのが少なくなったんだろうと思うんですけど、オイル交換なかなかされないような、オーナーの方もいらっしゃるので、そこのところは本当皆さん十分注意して、オイル交換1位では4000キロで交換した方がいいですよっていうふうに言いますけど、大体もう4、5000キロでは毎回、変えていただければ相当壊れるものがないんで、そこだけきちんとやっていただくと、大きなトラブルはないと思いますので、皆さんこういう交換だけはきちんとやってください。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。